はいやってしました。すごい山の上なんですよね。この名前の通り育てるにで育霊神社。ちょっと怖いんですけど、なんかもうこの入り口見てください。すごいことになったんですよ。獣道ですよ、本当に。ここ行くんですか。でさっきまでちょっと新しい方の育霊神社はいに行ったんですけど、これから行くのは古い方。はい。ちょっと蜂もブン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 飛んでますよね。まさに僕らをね拒絶するような感じですね。でかいぞ。というわけで気を取り直して行ってみます。行ってみます。はい、じゃあね早速行ってみたいと思います。行きましょうかね。こんなとこ行ったことないですから。気をつけてください、足。結構虫もダメなんですよね。ダメなの多いっすね。辛いのも。いきなりもう当選簿して蜘蛛の巣があるんですけど、ちょっと前行きますわ僕が。お願いしますけど。まあ結構ひんやりした感じで、夏っていうのに夜はねちょっと、まあ、先ほどの下の方にあったんですけど看板が、まあ、夜は登らないでくださいと、日が暮れるまでがはい、ところどころで蜘蛛の巣が、まあ、スピちゃん今日ね、長ズボンで、僕は短パンでブーツっていうか、長ズボンでよかったかなと思います。いや本当にちょっとかゆいっすわ、足がね、険しいんでね。よいしょ、発見しました。なんか見えてきましたよ。ちょっと行ってみますか。結構乗ってきたね。なんか休憩場所みたいな感じですね。途中のところですかね。そうですね。昔のバス停のような感じですね。なんか途中というか休憩場所ですね。でもまあまあ登ってきたんで、もうそうです。もう木も腐って。そうですね。育栄神社大前。書いてるんですね、これ。なんとかどうって。こんな感じがわからなくなってますけど。かなり古い感じが。しますね。かゆいです。虫がいっぱいいます。とりあえず登りましょうかね。そうですね。どうですか DJ ゲールさん。ダイエットとかしたいやつは全然ありだと思います。もうちょいですかね。結構先まで進んできたと思うんですけど、まだ何も見えません。行く手を塞ぐような謎の、あれですね。ちょっと不気味ですね。結構登ってきたっすよ。そうですね。あれを越えた先なのかな。危ない危ない。ありますよ、そこに。あれです。グレー神社。すごいですね。あります？行きましょう。来ましたね。うわ、びっくりした。虫がいて、うわ、うわ。グレー神社ですね。あなたと2人いう感じになったですね。ね。それだけでも怖かった。もっと調べたいですけどね。
こういうとこって多分裏とかになんかあるんですよ。裏とかになんか。お、知られて、隠れ神社までやってきました。ちょっとなんかわら人形があるっていうのをそうですね。ちょっと木を探してるんですけど、まだ見つかついでにお祈りを。はい。そうですね。いつもスピチュー見てくれてありがとうな。これからめっちゃおもろいことやるから、チャンネル登録よろしく。